お待たせいたしました。1番線に浦和美園行きが参ります。南鳩ヶ谷、南鳩ヶ谷です。1番線の電車は浦和美園行きです。お待たせいたしました。2番線に日吉行きが参ります。南鳩ヶ谷、南鳩ヶ谷です。2番線の電車は日吉行きです。